めさん、やっほー。台風は大丈夫でしたか？どこにいるのいつも？たまちゃん、綺麗ね。今日も暑くなるってよ、たまさん。手がかわいいね。寝てる？すごい寝起きな感じだった。うん。寝起きなの、たまさん？家の塀の角を曲がった時に一回こうん。あ、もう行くの？あ、これの巣が。ご飯出せないの？たま先輩、すいませんね、気が利かなくて。ご飯です。中に入って食べてもらえば。たまさん、あ、そうしてもあんま食べないよ。たまさん、どうぞ。たまさん、入っておいで。はい。入っておいで。たまさん、あれ？たまさん。あみちゃん、ちょっと入っとく？あみちゃん、ごめんね。たまさん、たまさん、はい。たまちゃん、おいで。おいで。来ないの？おいでおいで。おいで。あれあれ。たまさん。あれ？たまさん。あれ？たまさん、はいはいはい。たまさん、チュールチュール。たまさん、チュールチュール。おいで。チュール。
食べてから行って。はいはいはい、タマさん。はいはい、おいでおいで。はいはい、タマさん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 、はいはい。あー、タマさん。タマちゃん、おかえり。おいで。おいで。ご飯まだでしょ。タマさん。おいで。タマちゃん。はい。外でもいいから食べて。タマさん。タマさん、こっち来ない？こっち。シュールあるよ。